おはようございます。おはようございます。どうやって卵割るのか見せて。はい、今日はですね、水曜日なんですけれど、先週から保育園が休園になってるんです。6日目か。銀とね、今までお家で過ごすことってね、なかったの。銀だけが家にいるってね、ほとんどなかったよね、今まで。そう、なんか新鮮だなって思いながら、今日は銀くんの一日を、鼻こじらない今日は銀くんの一日をね、カメラさんで撮ってみようかなと。今日は一日よろしくお願いします。めんどくさん。え、いいよ僕が入れたかった。あ、ごめん、そうだったね。じゃあ、あとちょっと入れていい。はい、違った。ほら、早いね。僕がやりたい。せーの、うんこうんこできた。現在、6時20分だっけよ。寝ていいんですけど、だって今日ね、ヘッドタイムするもん。みんなわからんよ。しっかり混ぜてね。全然声を聞けます。銀の今日の予定は、今日ね、習い事もなんもないから、もう夜までずっと自由ですね。あなた、いいね。まあ、やることはちゃんとしようかね。英語のアプリ見て、ひらがなの練習して。銀くん暇なら、秋寝るとかんねえの起こしてきてよ。起こしてきてよ。あずみ、お菓子行くぞ。なんかいい起こし方ないかな。起こしに行くのめんどくさい。あ、きたー。やばいだろ。何しても起きません、カンナさん。まあ、何してるのかな、銀くん。英語、英語のアプリをやってからね。早く準備やって。ママは恥ずかしいのかな。オートミールがいい。美味しいのかな。これはプシポッペ。手で押すと消えます。お買い物に行った時にね、ガチャガチャしたんだ。恐竜さんのね。そのガチャ400円したんだよ。赤い方がいいの。こっちがじゃ、青い方が。おもちゃだからね、聞こえたり聞こえんだったり。あ銀は毎朝野菜生活とマシュマロパンですね。飽きないよね、マシュマロパン。お気に入りの YouTube チャンネルは何ですか？チロピノ。チロピノさんね、最近よく見てるよね。だって面白いもん。面白いね。皆さん見えますでしょうか。ガルクに乗ってご飯を食べています。最近急にガルクを可愛がりだした。ガルクってうちのペット。ご飯あげてね。いや、食べれないから、人形だけど人形のペット。これ人形だから食べれないから。英語のアプリちゃんとしました。のシール、だから歯磨きもしよう。ピッチャー出川ちゃんの仕事。チェックするね。怖いね。寝癖を直しましょう。はい。朝ね、一
いつも寝癖ついてるんだよね。チクチク。サボテンみたい。サボテンみたいだね。パパのひげサボテンみたい。そう、動かない。はい、そしたらギンくん、もう一個だけすることがあります。はい。吐くね。激しいね、結構。ピカピカで、またお顔拭く。お顔拭くの、そこで。終わり。はい。じゃあ、ゲームしていいですよ。イエイエイ。何のゲームするのかな。フォートナイト。プレステでフォートナイトやってたんだけど、今回スイッチにね、ダウンロードして。ありがとう、ママ。また新たにやってます。いいえ、どういたしまして。昨日なんかね、めちゃめちゃ銀なんか迷惑かけてたんだけど、ビクロイ取ったんだよね。ごめんなさい。見て、俺レベル6。お、上がったね。ね、このダンス知ってる？みんな。いけよ、せーの。お、やってみて、銀それ。ういうい、ういおう。お、うまいじゃん。耐えたー来たね、見てよ、お、仲間近くにおるよ、俺。えらいでしょ。ねえ、パパ、仲間が、オーマイガーした、火事にした、焦げてる。ギリとロブロックスファンです。博物館、博物館、始まった。あ、俺だ。そっち行って、後ろ、後ろ、まだ足、こっち、わあ、あ、やられちゃった。違う方向だよ。やられちゃった。椅子を出して何してるんですか。見ないで。見ないでって、銀くんが今日密着してって言ったんじゃん。それはアキネイネのフルーツです。何を探しているのかな。君は冷蔵庫を漁って、プルプルプレント。銀のおやつだね。アチャピは2ついっぺんに開けて、ちょっとずつ味を楽しむんだよ。これは一気に味を楽しむ。あ、銀も2個開けるんだ。こうやって同時とも食べて、一緒に食べるの、うん、やってみて、ちょっとこんだけね。何それ、初めて見た。そんなことして食べてたの。現在10時。この時間になると今はいつもお腹が空きます。今からダイヤモンドを見つけます。退屈だよね。お、カンちゃん起きてた。今日はカンナさん体調不良でまだ学校に行っておりません。ちょうど今日第一志望の合格発表の日でね、え、10時からだったから、まあ今10時半ぐらいなんだけど、ママがね、パソコンで見ていいよって言うから見たら受かってました、うん、おめでとう銀くん、受かったってよ、カンナネーネー。一番行きたかったところ、うん、ごめん、ちょっとママね、もうね、ダメかなと思ってたの。今回もちょっと、今回ね、難しかったんだよね、例年。もう今日もね、見ないどこっかなって。かんちゃんが、かんちゃんがほら、見るまでね、見るなって言ってたからさ。まあまあね。いや、びっくりだね。やれるだけのことはやったからよかった。ねえ、報われたね。報われた。よかった。中学の時、第一志望落ちたからめっちゃ嬉しい。受かれるってめっちゃ嬉しい。挑戦するってすごいね。よかったです。これパパにも言わなきゃじゃない？よかったよかった。気づけー。気づけー。パパのライブ中に気づけー。合格報告をしましたが、パパは気づくのでしょうか。気づけー。すげー。え？マジかよ。あれ？待って。あれ待って。実はこれ。あれ？あれ？何してんの？あれ？今どこ？おめでとう、すげえ。あれ？これ何？あれ？いや、それ見てからおめでとうって言ってこっち来た。あれ？見れんだった。ねえ、なんで見れんだった。あれ？さ
桜咲いたマジかよ。おめでて、ね、この瞬間を見たかったのに。咲いたか。いやちょっと待ってちょっと待って、それどころじゃない、ちょっと行ってくるわ。それできたんか。今日のお昼ご飯は銀河うどんで、ママはちゃんぽんです。必殺扇風機冷やし。もう扇風機がこんなに役に立つとは思わなかったね。食べくださーい。ママはちゃんぽんとお稲荷さんを買ってきてくれた。いただきます。3年がね、合格したからなんかお祝いしたいけど、今日塾なんだよね、遅いんだよね。また別の日にお祝いしよっか。じゃあなんかプレゼント買ってあげる俺。おお、買ってあげる。かんなねーねーの月のお菓子はなんだっけ。お菓子あげるの。何が好き。かんなねーねー、お菓子なんでも好きよ。取っちゃうね、でも。やめとこうかな。やめとこう。かんなねーダイエットしなきゃいけない、今から。珍しい、お昼寝ですか。珍しいネギ、眠くなった。うっそ。ちょっと寝たら。ママも一緒に寝てあげようか。僕かか。ちょっと待って、iPad 買いに行って。なんで寝るんじゃないの。お昼寝は。じゃあ、ちょっとして寝る。おやつの時間です。クロボーです。クロボーです。渋いよね。美味しいんだよね、でもこれみんなが人気なんだ。人気なの。クロボーめっちゃ美味しい。どんなところが好きですか、このお菓子の。ここここいや、全部が好き。ふわふわしてるところ。もういいのかな、銀くん。じゃあ足やって。銀はね、足の裏を触られるのが大好きなんですよ。見てこれ、ほら全然ね、平気な。これを見てるアチャピの方がね、くすぐったくて笑っちゃうんだよね。でもね、足とかはね、ダメ。足はこっちもね。やめて。今日はカレー味です。あ、待て待て。おい、下がって、ちゃんとめっちゃこ。あ、これはいい椅子だな。お馬さんじゃない。お馬さんじゃない。乗ってる。うわ、次俺が馬。銀潰れるんじゃない。銀潰れる。やってみて、やってみて。いや、潰れるよ。無理だ。だって銀ちっちゃいんだもん。立ち上がれ銀。ちっちゃいんだもん。いや、結構力ある。ほらほら。おー、すごい。すごい銀。仲良しやね。ねえ、ベルト、シートベルト。シートベルト。ザビが銀に絡んでます。シートベルト。お、プロレス、プロレス。ね、シートベルトやめて。意外と力強いから。やめろ。やめて。銀くんアチャピにブチューしたら話してくれる。やめて。チュー、ブチューのチュー。
これなぜ何これい、うん、ここせ、うん、全然丸じゃないじゃん。元だ、また崩れてる。無理やり丸くする。ダメなんだよ。銀大嫌い。お腹もいらない。さっきまで仲良ししてたのに。家も壊すよ。ダメ、ダメ。お茶にもちょうだい。いやだね。言わないで。ママ全部食べていいよ、これ。アチャピーはここに置く。はい、あそこにあげるよ。これ、これからお風呂ですね。スポンジカプセル。はい、毎日ね、お風呂に持ってってるんだよね。ベッド園、俺。こっち何、動物？こっちは動物って書いてある。結構ね、こういうのがあるとお風呂で待ってる間も退屈しないから、いつもね、100均に行って見つけた時は買ってる。もう裸だから、俺。いやちょっとこれでいいですよ。恥ずかしい、恥ずかしい。あ、はい、銀くんが夜にいつも食べてるおつまみは何ですか？カジノパン。何味ですか？コーラ。そんなのありません。梅味です、これ。美味しいもんね。音フェチしてきて。はい、いいんだわ。めっちゃいい音する。シールシール。音フェチタイよ。お、お、ずれてきた。冷たいよ。冷たい、冷たい。美味しい。美味しいよ、練乳がね、入ってて。美味しいでしょ。これは、大物の宝物だ。これです。はい。これの歯ブラシは。歯ブラシは何ですか？ドラゴンボール。ドラゴンボール。か、うん。そうそう、優しくゴシゴシゴシ。眠いね、眠しな、眠しなさい。リンくんは最近寝るときに手袋をはめています。なんでですか？霜焼け。霜焼けに、あ、お薬塗った。お薬塗って、お薬今から塗ります。はい、寝ましょう。おやすみ。おやすみ。今日は銀くんの一日でした。じゃあちょっと飛び込むかな。はい、寝ましょう。多分ね、1分ぐらいで寝ると思う。うん、2、3分ぐらい眠そうだね。